どうも皆さん、ルートです。今回はですね、リーヌにメンバーカラーを交換してくれないか検証ドッキリしていきまーす。ふぅー。今回ですね、僕がリーヌに電話をかけて、その通話の中でリーヌに僕がメンバーカラーを交換してくれないかとお願いしていきます。まあその中でね、まあリーヌも、まあ、何もなしには交換してくれないと思うので、6つ条件を考えてきました。まず1つ目、お菓子を好きなだけ買ってあげる。まあさすがにね、これじゃ無理ですよ。ここからどんどんレベルが上がっていきます。そして2つ目、この先ラーメンを一生おごる。これはね、もしかしたら交換してくれるかもしれないからの3つ目、僕がリーヌとね、メンバーカラーを交換するので、僕がリーヌの黄色にちなんだオリジナル曲を作ってあげる。まあこれもしかしたらいけるかもね。でからの4つ目、1万円あげる。いやこれね、どうなんだろう、お金じゃないって言いそうなんだよね。うん、まあ大丈夫です、レベルを上げていけば。からの5つ目、10万円あげるまあこれもお金じゃないっていう、まあでもそんなリーヌも瞳の色を変える。からの6つ目、1億円あげる。まあ多分、まあこれでも無理ってなるかもしれない。もうそしたらもう最後の手段です、プライベートビーチをあげる。まあこのね、条件でもしかしたらね、リーヌがメンバーカラー僕と赤と黄色を交換してくれるかもしれないので、早速検証ドッキリ仕掛けていきたいと思います。もしもーし。もしもーし。お疲れ様です。お疲れ様です。いえ、何やりますか。か、いえ、何やろうかな、まあ、エーペックスかなえ、エーペックスするのバローでもいいね、全然。あ、バロラントね。まずはインストールから始める。あ、うん、バロラントする気だったら先にインストールして、うん、まあ、僕的にはね、お散歩動画とかでもいいけどね。お散歩動画、リーヌをお散歩するっていう、うん、リーヌお散歩する？やっぱあんま外出てないでしょ。まあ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 適度ですね。まあワンちゃんはね、運動しないとあれですから。確かに。おー、じゃあお散歩しようかないいんだ、いいの、お散歩動画で行くからな、首輪待ってやだやだ、お散歩するよ、東京中端から端まで。嫌です。嫌か、まあ嫌だよね、嫌なことってあるよね嫌なことはもう分かるよ、リーヌ、嫌なことってある。急に深い話になったな。まあ嫌なことで言うとさ、僕も最近、うんうん、悩みがあってさ。え、どうしたんだい。すごい悩みがあって、うん、僕ってメンバーカラー黄色じゃん。もう黄色だね。まあ最近なんか黄色を見ると、うん、お金のことしか頭に浮かばなくてどういうこと、どういうこと、うん、で僕は黄色、黄色はお金っていう思考になっちゃうのが僕の悩みなの今の。あー、なるほどね。でさでさ、うん、リーヌには悪いんだけど、メンバーカラー交換してくれないかなっていう。ん？ん？ん？え、だからメンバーカラー交換してくれないかなっていう、あの、え、俺が黄色になるってこと？そう。で僕赤、赤赤、僕赤。いやでも俺髪赤いし。まあ、それは黄色にすればまあ。いやでもやっぱあれじゃないの、リスナーのみんなは黄色のルーちゃん好きだよ絶対。確かにね。うん。いやでも交換したいなって思って。ああ。僕も黄色好きなんだけど。うん。でも交換したいなって。ああ。どうどうどう。自分的なね。今のところどうですか？言わんとこもなしだね。じゃあどのくらいあり、何パーセント、 100% が交換できるとしたら。ゼロだね。マジかえ、じゃあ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 、うんうん、分かった分かった分かった、うん、交換してくれたら、うん、もうね、あのお菓子好きなだけ買ってあげる。いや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 、どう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 、そんな、どう、そんなちっちゃい子みたいに騙されないよ俺。ダメ？ダメだよ、そんなお菓子でこれを釣ろうとするのは。ダメか。ダメだよ、お菓子とかじゃないな。お菓子じゃ嫌なんだ。うん、黄色と赤で生きてこうよ。じゃあ、え、リーヌさ、うん、ラーメン好きだっけ。もうラーメン好き。ラーメン好きだよね、分かった。じゃあ、あの、うん、この先、うん、僕ラーメン、うん、リーヌに一生おごる
いやダメだよ。どうラーメン食べたいから黄色になりますってやだよ俺。ラーメンとかじゃないよもう。ラーメンじゃ無理か。もう赤がいいよ。赤がいいの、うん、でも僕も赤がいい僕も赤がいい赤がいいのちょうだい。じゃあ分かった俺僕にしかできないことする、うん、いいねもう黄色にちなんだオリジナル曲を僕が作ってあげる。どう？イエロー最高、イエローグッドみたいな曲ってこと？そうそう、もうイエロードッグI am イエロードッグっていう曲作ってあげるから、まあ、まあ、ルーちゃんに曲書いてもらうの嬉しいけど、うん、そうだよね、まあ、だよね、まあだよね、イエローだからイエイエ最高は違うかな。違うかな、うん、違うか。あ、じゃあ物とかじゃないんだね。曲とか、そうだね、お菓子とか食べ物とか、なんかそういうことじゃないんだ。1万円いや、もろやんそれもう。いや、これお金1万円あげるから交換しようじゃん。やだ、足りないか。お金で売るなんてしないよ。10万円の分やだ、なんかよりリアルでやだわ、そんな。10万円あげるから。やだ、お願い。やだ。どうしても赤がいいの。なんでだよ。じゃあ、1億円。なんでだよ。どう、5円。やだよ、やだ。頑張って貯めて払うから。ローン制もしかして。お願い。まあ、もうローンでもいい。やだ。毎月1万円ずつ払ってくる。気が重いわ、そんな。お金じゃないのか。お金じゃないよ。リーヌが一番欲しいもん。わかった。何？プライベートビーチプライベートビーチあげるから。あ、もうちょっとの期間でもいいから。ああ、うん、ちょっとの期間一回赤になりたいんだよね。まあ、プライベートビーチくれるなら、うん、まあ、一旦交換しよう。なんか1週間とかなら、まあ、1ヶ月プールついてる？もう家、お家、島だから。島にお家が1個だけ建ってるの。いいな。でビーチとプールもついてて、いいな。もう何でもついてで、あのクルーズ船で、あの元の場所に戻りたいときはいつでも戻れる。なんかいいな、夢だなそれは。どう？まあ1ヶ月ね。じゃあ1ヶ月。2週間。あ、もう2週間。でも黄色気に入ってくれたらずっと使っていいからいい。まあ、たまには気分転換でもいいかもしれないね。じゃあ交渉成立ということ。まあ、行っちゃおっかなじゃあ交渉成立かな。来たー皆さん、検証結果ででん、リーヌプライベートビーチをプレゼントしたらメンバーから交換してくれましたえ、なに、待って、なに動画撮ってる？ありがとうリーヌ。ありがとう。赤色遅れて動画撮ってるね君。撮ってないよ。全然撮ってない。え、黄色は僕じゃない。黄色僕も赤動画だよねこれ。この度ですね、はい、リヌがどうしたらメンバーカラーの赤色を交換してくれるか検証ドッキリをさせていただきました。うん、なんかおかしく、ずっとおかしかったもんな、ルート君。僕はおかしくない。おかしい。僕の情熱は何としてでもリヌからメンバーカラーの赤をもらえないかというその一心に注がれていたんですマジかよ。じゃあ分かった、交換庫ね。じゃあプライベートビーチ待ってるよ俺。じゃあん？てかプライベートビーチってどこで買えるのどこで売ってるの？アマゾン売ってないだろプライベートビーチ売ってないか。